また電気代が上がった。また電気代が上がってる。物価も高いし節約も限界。エアコンの電気代気になっていませんか？置くだけで節電。実は吸入口に置くだけ。特許技術で空気の流れを整え、熱交換効率の向上をサポートします。工事不要ですぐ使えます。導入事例も。実際の導入事例では使用環境に応じて電力削減が確認されています。まずはお気軽に。工事不要、置くだけ、5年保証。電気代対策を考えている方はお気軽にお問い合わせください。これはエアコンに簡単に取り付けることで、エアコンの電気代を2割から3割ぐらい削減できる製品です。特殊な天然鉱物をブレンドした樹脂でできたフィルター、エアエコクリーン。使い方はエアコンの表パネル